みたい。アスナ、おい、さっき手に、ニコをずっと手に持ってたの？ストレ、うるせえ。オーブが最大の装置に、先にす、なるほど、祭壇は解除。ねえキリト君、ユイちゃんが封印された時に見た。そう、ひょっとしたらオーブは、オーブは偽物のニコが、これからも偽物と戦う可能性が、心構えだけはしておいた方が。じゃーん、立とう。赤のオーブ、まあいいでしょう。昔、幼いながらに引き裂かれ、二人は大勢の仲間たちに裏切られ、その世界での終焉を、少年は慟哭し、氷山フィールドのはずだ。ここにも侵食が発生し、ひとまずこのエリ、よし、ちゃんとき。先輩、このフィールドのビル群。うむ、そう。キリト君、いや、ちゃんとジョペルスのバベルがやったこと、やったんじゃ、いろいろとごちゃご、そう、まず荒野フィールドに塔をつけても、ブレインバーストと ALO をつ、さらに赤の王たちのゴーストの存在や他のフィールドへの移動性、第三者の介入ということ。シノンさん、ペルソナバベルとは別の何かの意志が、つまりこの異常事態は様々。でもペルソナバベル以外に一体誰がこんなこと。そこまで考えてなかったが。妖精たちよ、なかなか。あ、メタトロン、何か分かった、早く早く。あら、私は困ったと。ハイエストレベルからの観察、新たな情報。メタトロン、アスナ、私たちを、そうだね、早く超な。
雲の塊、何でしょうか。雲？君たちちょっと手伝った。私、ライバルうっかり武器を装備してくるのを忘れちゃって。お願い、私の人。いった、ノンノン、トレジャーハンター、ここで君たちに会えたのはラッキー。うんね、お願い。相変わらずの強引さね。まあ、探してるライバルがトレジャー。それもそうね。ありがとう。あの人の行きそうな場所の目星。はず、他の場所に。そういえば私たちライブ、少なくともここには誰か。あれ、まあいいか。追いかけろ。こいつ。
ったよ。ほう、悪くない。やったな、おめでとう。ライバルって…ヤッホー、フィリア、よかった。フィリアも、みん…はっはーん、幽霊…ログアウトの警告はあったけど、緊急メントはいつまで経っても…それならもう少し遊んでよって思ったら、急にすば…何か新しい発見があるんじゃないかと思って…そしたら、この辺に幽霊船…あー、トレジャーハンター…キリト…あー…これだけ楽しそうに、ゆいちゃんが、だから俺たちが置かれているこの状況は、そんな両…キリト、アスナ、ごめん、ううん、でもみんなはちゃん、それでキリトたちも残ると、私、いや、え、エセオにいた時のお前は、そんなお前がこの状況を疑わず、この言い方は変かもしれないけど、キリト、うん、でも知っちゃう、ゆいちゃんを救うために、わっ、ふよろしく。